今10分ぐらい走りレスト状態です。ちょっと音が静かになってしまいましたが、このバルブにモーターの振動音みたいなのがします。この先がちょっと入り組んでいて、配管がどうなっているのかがちょっとわかりません。